チームロープレゼンツ世界最強ポーカー王決定戦、お待たせいたしました。司会は私ナマコがお送りします。海の王者候補はこの3名。美しいルーキーってするパンチ、クールにかます快進撃、怒りこそプロ当然、マジ足りてる実力マジでやべえ、面倒こうバーバに来ちゃうぞ。ルール無料結構はいいからディーラーシャッフルアップアンディールゲームスタート。
入団